はい。さて、今日は2017年の11月10日です。セグウェット 2X のハードフォークの回避から1日を経ったところです。そこでもう一度ここでこのハードフォークが回避された意味っていうのを考えてみたいと思います。これはまあビットコインを今まで見てきた人たちにとっては非常に大きな一つのイベントだったわけですけれども、これが一体どういう意味だったのでしょうか。それではまずはもう一度、こちらのセグウィット 2X グループ側の声明ですね、これが発表されてハードフォークが回避されたということになったわけですけれども、これをもう一度見てみましょう。ここにはブロックサイズの問題はあるけれども、それよりもコミュニティが一致団結することが大事であると。そして、私たちの方は十分なコンセンサス、コミュニティの間での十分な同意が得られなかったということが明確であるということをここで述べていますね。これによりハードフォークが回避されたわけです。これはどういうことかというと、僕はやっぱりコミュニティの勝利だと思うんですね。つまり非中央集権性が保たれたということですね。ビットコインは、サトシ・ナカモトによればこの非中央集権的という思想から生まれているわけですけども、でもそこにはやはり人間が関わる以上、いろんなそこに関わるマイナーやエクスチェンジや、そしてそれに関わる大きなビジネスといった人たちの発言力が大きくて非中央集権とは言えないじゃないかというような批判もあったわけです。そして今回5月2017年5月にはニューヨークアグリーメント NYA というこういった発言力がある人たちの集まりによる決定がなされて、このセグウィット 2X が施行されるという決定がなされたわけですけども、これは決してコミュニティ全体のコンセンサス同意を得たわけではなかったわけですね。そして5月にその会合が持たれ声明が出されたわけですけども、そこから6ヶ月後の11月、そこに向けてハードフォークをするということが予定されていたわけですが、それが結局はその間にですね、コミュニティの同意を得られなかったと。このセグウェイと 2X をそこまでサポートする人がいなかった、コミュニティの中で、ということで、これを断念せざるを得なかったわけですね。もちろんこのブロックサイズの問題ということは残るわけですけれども、それよりもビットコインが今回大事にしたことは何かというと、つまり機能よりも非中央集権性、そして安全性を取ったということですね。ということはもちろんブロックサイズを上げればスピードが上がる、送金手数料が下がるといったメリットが、大きな機能的なメリットがあるわけです。つまり2017年の年頭ぐらいでしたら、まだまだビットコインの送金手数料っていうのは安かったんですね。そしてビットコインがこれから流行るという理由の一つに、送金が早い、送金が安いということで、例えばマイクロペイメント、少額の送金にも使える。だから途上国の人たちが先進国に出稼ぎに来て、そして、自国の家族にお金を送るときにも安く送金して使えるとかですね。いろんな実質的なメリットがある。そしてこれが実際に、日本では4月1日から決済手段として認可され、そしてビッグカメラが、ビットコインでの支払いを認めるというような大きなニュースが出て、ビットコインは実際に使えるんだよ、支払いに使えるんでるよ、だからこれは便利で、そしてこれから、大きな市場になっていくんだよっていうような話があったわけですけども、その後ビットコインのやっぱり、送金手数料というのは徐々にどんどん上がっていくんですね。上がったとは言っても銀行で送金するよりははるかに安いわけなんですけども、ちょっと例を出すと、例えば東京三菱銀行からですね、ヨーロッパに5万円を送金しようと思ったら、6000円以上の手数料がかかるんです、合計。ってことは 12% ですね。
まあ、12%、すごい手数料ですよね。で、まあ、途上国の人たちが先進国で働いて、自国の家族に送金する場合にも非常に大きな、まあ、10%とかの手数料が実際かかるわけなんですね。まあ、それに比べたらはるかに安いんですけども、それでも数百円。まあ、もともとそうですね、私が去年、2016年に送金をしてみたときには、まだまだ5円とかですね、4円とか、そういった値段だったんですけど、それが数百円、大きいときには今年2017年の夏頃でしたかね、800円ぐらいとか、まあ非常に大きな手数料が、まあ5円にから比べると800円っていうのはものすごい手数料ですよね、がかかるようになってました。そしてそういった、あともちろん、送金に、まあビットコインの場合は10分、最低10分ぐらいかかるわけですけれども、まあ一瞬にできるわけではなく、10分かかると。まあこれも銀行の預金、何日間かかる銀行の預金に比べたら全然早いわけですけども、それでもまあ10分以上かかる、場合によって1時間かかる、また非常に混んでる時には1日または2日かかるっていうこともまあ起き始めたわけなんです、今年。まあそれは機能的にはダメだろう、なのでブロックサイズを上げよう、そしてスピードを上げよう、送金手数料を安くしようっていう動きがあったわけですけども、その機能ではなくて、ビットコインのコミュニティが守ったのは安全性、まあ、と非中央集権性。これはどういうことかというとですね、まあ、つまり、ビットコインがなぜ安全かということは、ブロックチェーンによって担保されているということなんです。で、ブロックチェーンっていうのは、今までの過去のビットコインのトランザクションの記録が全て記録されているわけですけども、それが世界中に散らばっているコンピューターの中に記録されていて、それと照合して合わなければならないという、まあそういうことがブロックチェーンを支えている、ブロックチェーンの安全性を担保しているものなんですね。そのブロックチェーンの記録を持っているコンピューターをノードというんですけども、ノードが世界中にあるわけです。このブロックサイズが上がるとですね、それだけこれまでのビットコインのトランザクションの記録を全て記録しなければならないので、現在2メガバイトのサイズがですね、4メガバイト、8メガバイトと上がれば倍、4倍というふうにデータ量が上がるので、そうすると、まあ、一つ一つのコンピューター、まあ、個人がノートブックや普通のパソコンでノードを立てている場合がありますから、そこに非常に負担がかかり、まあ、ノードの人たちは、しかもですね、マイナーと違って、マイナーは採掘すればビットコイン得られるというインセンティブがあるんですけども、ノードの人たちはそういうインセンティブがなく、自分たちのコンピューター電気代を提供してノードを立てて、そしてブロックチェーンのコミュニティに参加して、ビットコインの送金の安全性の担保となっているんですね。まあ、これがブロックサイズが上がり、保存する容量が上がることによって、そこに参加できる人が少なくなると、それだけブロックチェーン、まあ、コミュニティ、実際にそうやってノードとして参加しているコミュニティというのが少なくなり、そしてブロックチェーンの安全性、信頼性っていうのが下がるということにもなってくるんですね。ということで、まあ、普通にビットコインをただ持っている場合には、そういうことは意識していないと思うんですけども、実際にはその裏で、まあ、採掘しているマイナーだけではなく、ノードを立てている人たちというのが、ビットコインのこのコミュニティを支えているわけなんです。そして、ビットコインのノード、これは一体誰がしているのか、どこでしているのか、これをちょっと見てみましょう。これが世界地図の中でビットコインのノードがある場所。圧倒的に多いのは北アメリカ、そしてヨーロッパ、韓国に少し、日本に少し、オーストラリア、東海岸に少しという感じですね。アフリカにはほとんどない。まあロシアにもちょっとある。そしてこれを国別に見てみますと、アメリカが圧倒的に1番で 30%。2位がドイツですね。ドイツが 15%。チャイナ 6%。フランス 6%。5位にはオ
オランダがなんと 4%、4.44%。オランダっていうのは人口は1600万人しかいないんですね。それでも 4.44%。世界の中で5位の、多さ、これだけの数の濃度が立っているわけです。とはいっても517ですね。1位のアメリカでも3500。これは過去24時間における濃度、世界中の濃度の数が11,600ということですね。で、こう見てくると、まあ取引量がかなり多いはずの日本っていうのは、ベスト10には全然入っていないということですね。まあロシア、まあ、オランダの後はカナダ 3.8%、イギリス 3.7%、アイルランド 3.2%、その他 3%、そしてロシアが 2.8%、モア 97%、ここのベスト10に日本が入っていません。ではモアを見てみましょう。日本は13位で147ノードが立っているということですね。なのでまあ日本は取引量が多いという意味ではまあコミュニティに貢献しているのかもしれませんけども、ノードの数という意味ではまあはるかに他の国よりもまあ使用している量や人口から比較したらかなり少ないということですね。まあ私自身もノードを今立てていないので、この今回この統計をですね、このビデオのために統計を見てみて、ちょっとこれはコミュニティにやはり参加しなければならないなと思わされましたので、ちょっとノードのを立てるためにちょっとまた調べてみますが、まあこのように世界中のノードとは言ってもですね、まあ実際もっと多いと思ってました。まあ、聞いてた話だと世界中の何百万のコンピューターに記録されているから安全性があるみたいなね、そういう話を聞いたこともあったので、何百万とかいう数のノードがあるのかと思ってたんですが、実は、まあ、今回見てみたら11,600しかないということですね。これが今現在2017年11月10日現在ですね。そしてこれは過去どういう濃度の数がどういうふうに推移したということかということですね。これを見てみると、2017年が始まったのがこれです。仮想通貨元年と言われた2017年がここですね。ここから右が2017年ということになるんですが、まあこの2017年の前は、こちら2015年の8月から見ると、まあ、ここの時点でいくつですか、6000ぐらいですね。6000ぐらいからぐーっと下げてきますね。下げてきて、5000を切って4400とかですね。あ、これオレンジ色がビットコインのノードの数ですね。で、オレンジ色だけを今とりあえずビットコインを見ています。こちらでは6200あったのが4400に下がっている。この辺では5000と下がっているのが、まあ、2017年に入ってきて、まあ、上がってくるんですね。まあ、5000ぐらいあったものが、まあ、この辺から上がってきますね、かなり。これは7月ぐらいからぐーっと上がってきて、そして現在は7600と。まあ、今年の夏以降増えてるわけですが、それでも、まあ、2017年が仮想通貨元年と言われて、これだけまあ多くの人が、今までにない多くの人が参加してきたと思うんですが、その割にはノード自体の数っていうのは、その増え方にしたら増えてないというふうにも見えますね。まあ、それは当然といえば当然と思うんですが、最初の、まあ、こういうものが始まった時期、始まった時というのは、それに関心のある人っていうのは、よりニッチな人であり、よりこういう、まあ、コミュニティに参加する人であり、そしてテクノロジーのことやこういったことが分かる人でありということで、初期の頃はよりノードとかに参加する人の率が高かったでしょうね、きっと。私自身も、まあ、去年からさ、2016年からビットコインを買い始めていますが、まあ、ノードには実際今まではノードを自分では立てていなかったわけです。そして、一応ちょっと別の参考データをお見せしますが、これはトランザクションの量ですね。過去1年間、
2017年11月までの過去1年間のトランザクションの量なんですけども、実はまあこれも2017年に仮想通貨元年ということで盛り上がってますけども、2017年が始まるのはまあここからですね。2017年になってから増えたかというと、実はトランザクションは自体は増えていないんですね。まあ平均値で取ると大体まあ3万弱ぐらいでしょうか。3万弱ぐらいのこの辺の高さですかね。で、まあこの8月はハードフォークもありましたからかなり減っていますね。またここから戻してきて、まあ9月から10月に向けてちょっと増えましたけども、まあそんなに変わっていないと。ただここにはですね、これはブロックチェーンの記録なので、実はまあこれが仮想通貨の大きな矛盾の一つでもあるんですけども、エクスチェンジ内で、まあ、ビットコインをアルトコインに変える、アルトコインをビットコインに変えるということは、それをエクスチェンジ内ではデータが書き換えられているわけなんですけども、ブロックチェーンに記録されているわけではないんですね。だからエクスチェンジ内で盛んに行われたアルトコインの売買、まあ、そこの記録っていうのはここにはないわけなんです。まあだから、この記録が、まあトランザクションがこの1年間で特に、まあ実際には平均的には増えてないじゃないかということがあるんですけども、まあでも多くの人がより参加してきたんだったら、まあ増えてもいいんじゃないかっていう、まあ気はしますよね。で、増えてはいないけれども、まあビットコインの価格は実際には上昇しているということですね。まあこれもちょっと不思議といえば不思議です。そしてちょっと話がずれましたが、まあ、ビットコインはハードフォークを回避したことは先ほども言いましたように、まあ機能性、スピードとか送金手数料といった機能性よりも非中央集権、そして安全性っていうのを重視したということですね。ということはビットコインはまあある意味使える通貨ではないってことですね。じゃあ意味がないかっていうとそういうことはなくて、ビットコインの価値、これ2017年の初頭まではビットコインはまあ使える暗号通貨としての価値があると言われてたんですけども、まあよりそう言われた面が強かったと思うんですけども、これ2017年後半になってくると、ビットコインはまあその使える価値というよりは、その価値の保全性、そして安全性、非中央集権性、そしてコミュニティの大きさ、まあそういったことに価値があり、そしてビットコインはそこに価値があるために、まあ、価値が上がっていると。もちろん、まあ、他のアルトコインを買うにしてもビットコインを買うわけですし、まあ、名前が知名度が圧倒的に一般の人には高い。仮想通貨を知らない人は、まあ、仮想通貨イコールビットコインと思ってますよね。まあ、ネオとかリスクとかお店号とか言われても何のことかわからないんですね。仮想通貨といえばビットコイン、ビットコインといえば仮想通貨というように、まあそれだけのネームバリューがある。まあそういうことが、まあ入り口、まずビットコイン、仮想通貨を始めようと思えばビットコインを買うことになりますから、まあそういう意味もあって、ビットコインの価値というのは上がってきているということになりますね。そして、まあさっきも少し説明しましたが、非中央集権に対しての、まあ、疑問っていうのも提示されてたわけですけども、まあ、人間が関わるわけですから完全に非中央集権というのはやはり実際ではないですね。そこには権力もありいろんな力が働くわけですよね。しかしそれでも非中央集権が守られるシステムであるという意味では、やはりその他のあらゆるアルトコイン、他の仮想通貨と比べてみても、ビットコインは非中央集権性が高いんですね。それだけ安全性が高いということになります。まあ、今面白い通貨で、多くの仮想通貨はやはりその送金するときにどうしてもどこかでマイナーがそれを採掘したりですとか、そこに電気代がかかるとか、まあそういうことで手数料というものが多少かかるんですけども、中にはイオタのようにそれは送金する相互の人たちが開いているコンピューターの電気代、彼らが自分自身がそれをまあ承認することで、
送金が確認されると、そういうシステム、まあ、ブロックチェーンとは違うタングルというシステムなんですけども、それによって送金の安全性を担保するというシステムもあります。ただし、まあ、これの安全性がじゃあビットコインと比べてどうなのかっていうのはまだまだ未知数なんですね。まあ実際にはやはりブロックチェーンよりも安全性が高いかどうかっていうのは疑問もあるわけなんです。まあ、ということで、まあ、ビットコインはビットコインとして実際にまあ送金したりする時の価値ではなく、まあ言ったらゴールドのような感じですね。価値を保全するためにビットコインっていうのはまあ意味があるということに、まあ今年を見てくるとそういうふうに変化してきたという感じがしますね。今年のですね、はい、こちらを見てみましょう。これは仮想通貨市場における各通貨の占める割合ですね。まあ、オレンジがビットコイン。ビットコインは今年の3月ぐらいまでは8割以上、仮想通貨市場全体の8割を占めていたわけなんです。それがこの3月以降、ぐっと、そしてまあイーサリアムが伸びてくるんですね。この下にあるこの紫がイーサリアムですね。そして5月以降はさらに様々な仮想通貨が伸びてきます。まあ、この青いのはリップルですね。下にある青いのはリップル。リップルが伸びてくる。そしてその他の仮想通貨、この白い線がその他の仮想通貨が伸びてくることによって、ビットコインの仮想通貨全体に占める割合っていうのは、まあ、ここで半分、5割を切ります。そして4割を切ります。6月ですね。4割を切ります。ところが、まあ、その後またビットコインの価値がどんどん上がっていき、その間、まあ、夏以降、アルトコインの価値は下がっていくんですね。そして、この今回の11月のハードフォークの、中止に至るわけなんですけども、ちょっとこれを、見てみましょうか。この7日間で見てみると、まあ、昨日がハードフォークの回避がされたわけなんですけど、まあ、一瞬 50% を超えたんですが、またその後、アルトコインが伸びたことによって、これ1日で見た方が分かりやすいですね。1日で見ると、はい。まあ、ちょっと一回 50% またビットコインが超えるんですが、またアルトコインが少し伸びてきて、少しビットコインが下がっていくということですね。まあ、要するにビットコインはその利便性という意味では高くはない。まあ、そこをカバーするのがアルトコイン。アルトコインの中には、まあ、いろんな、まあ、通貨がより安く、より早く送れるというものもあれば、スマートコントラクトを使って単に、まあ、通貨としてのものを送るだけでなく、いろんな契約とかいろんな ID とかを送るとかですね、まあ、いろんな機能を持たせたいろんなさまざまな今仮想通貨が出てくるわけなんですけども、ビットコインはビットコインとしての機能、価値保全というの機能がある。アルトコインはアルトコインそれぞれの機能があるというように、まあ、機能分け、住み分けっていうのがこの後行われてくるんではないかと思います。まあ、この人はライトコイン創始者の、チャーリー・リーさんなんですけどね。まあ、この人も、そういうことを言ってますね。で、この人は、やはり、まあ、ビットコインと別に競争しているわけではなく、ビットコインがゴールドなら自分はシルバーのコインを作るということで、ライトコインということを創設したわけですけども、まあ、ライトコインはビットコインよりもスピードが速く、送金手数料が速い、ブロックサイズは倍だということですよね。まあ、そういうふうに別の機能を持たせ、お互いに共存していこうということですね。ということで、まあ、ちょっと長くなりましたけども、今回のハードフォークの回避ということの意味は、まあ、ビットコインまた仮想通貨市場全体にとって非常に大きなイベントだったわけですけども、まあ、そもそももともとビットコインが始まったその裏にある思想で、セントライゼーション、非中央集権というこの思想が守られたという、まあ、大きなイベントだったということだと思います。ということで1日経った
ハードフォーク回避から1日経って、もう一度ハードフォークの回避の意味をこちらで検討してみました。それではまた皆さんに役立つ情報をお伝えしていこうと思います。これからもよろしくお願いします。それではまた。